うわってかこれ BGM 良すぎて進みたくねえな、こっから。ああ、化け物だ。本当にやべえな。どうすんの。おーい、聞こえるか。さっきの人だ。いいか、好きは好き。おお、ほっ。ああ、ちょっと待って、気失ったんやけど、いきなり一発で。ちょっと待って、ダイディー、ダイディー、好き。あかんかんかん、ちょっと待って。ああ、しまった。イエス。うっそ、魔法使いやがったんだろ。パッてっし。おお、やった、倒したぞ。うわ、何かが来る。え、ボスや、やべえ、セーブしてねえぞ。やべやべ。ブリブ。死ねえ。イエース。弱っ、こんな弱いの。あ、やばいやばい、なんかやばいぞ。え、おおおお、降ってきた降ってきた、早く早く、せいせいせい。あ、え、え、全然食らへんや。え、あー、やばいやばいやばい。おおおお、せいせい、あかんぞお前ら。え、あ、俺やん、ひだるまに。ちょっと待って、死ぬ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 。また燃やされて。ちょっと待って、ああ、ちょっとちょっと、ダイディダイディ、え、誰が倒したの。おおおお、何や、なんだこれ、何これ。ああ、敵や、気持ち悪い。いけ、やばいやばいやばい、なんかボスやん。これで決める。え、ちょっと待って、何しとんの、やばい。え、うっそー、やばいぞ。あー、うっしー、死んじゃう。これな、倒した倒した、ほらー、レベル上げなんかいらないでしょ。あ、なんか多くねえかい、ボス。うわうわうわ、なんだなんだ、急に始まらんとほしいよね。俺お俺、え、ちょっと待って、ちょっと待って、プリム見とったやん。お前だ、お前が、ほいほい、何食らった。やばいやばいやばい、これで、はっ、おーし、倒したぞ。ふぅ、落としだな。ふふふふ、その部屋で正気を吸い取ってやる。部屋で、え、ちょっと待って、なになになに、おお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 お、なによこれ。え、ミス。多分最近覚えたばっかの魔法がつ効くとかそういうノリでしょう。よし、アースクレイク。お、いやー、いいじゃないの俺。あー、やめて、聖域を抜かれた。お、お、倒した倒した、これで。やめてよ、そういうの、もともと呪いんだから私。うるい、やべ、もう MP なくなった。
ちょっと待って、間に合わない。あ、よかったよかった。倒した倒した。うわっ、ハギー。どうしたんだおかしら。エネルギーが大きくて操作不能で。なんで、こうなったら種子を外して補助動力で行くよ。えれ、ちゃんと作られとる機械やな。わあ、つえ。あ、モーグルになった。いやーん、いやーん。いや、なんでこんなにかわされるの。ミス。あー、ダイビーはなることがなくなりました。僕は今やることがなくなりました。いや、結局最後何もしていない。ボスガーディアンって書いてある。16にちゃいますやん。お礼に私からペットを。おーしぇ、せいぜい可愛がってくれ。お、いきなりクリティカル。幸先いいね。俺が引き付ける。その間にお前、わーやられた。うし、死ぬってポポイ。おーし、痛い、なんで当たんの。あ、首が一本ちぎれた。おい、いやー最悪、せっかくダメなのに。いや、だからダメだ。倒した。シャバウォック、うわ、覚えてる、ここ俺。バルーンや。はっ、いや、混乱した。やめてー、ちょっと待って、見えんな、混乱してる。ピッ、なんか知らんけどめっちゃ食らう。あ、瞬間移動した。何、早い。あー、惜しい。いや、だからすいなんじゃそれは。えい、倒しました。あー疲れた。ここですよ、これ。あれやん、巨大なヘビやん。え、ちびっこなっちゃった。ちっちゃくなっちゃった。お前ふざけんな。気色悪い。死ね。ファッキューメン。ファッキューメン。なんか、サンダーボルト的なの。どうなの。やばい。ああ、倒した。やだー。あ、あ、リメイク版の醍醐味はこんなの。この子が伝説の白竜。え、どういうこと。なんでと、これって。はい。はい、あー、おっしゃく、うわー、ぶちだめ。なんで当たらんの。当たらへんだよ。おお、イエス、イエス。おボス。え、こんな前触れなかったっけ。あ、お前もうすでに最初のボスの色違い。もう使い回しが現れたか。せい、当たらない。はい、
はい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 死ね死ね死ねイエス、お中フェイス、おお違った、もうまた色違いや、もう敵のキャラ出尽くしたんボス、あやばいかも、いやーダイリー、うわ女の子にまとわりつくるこのジジイ、バラバラ分裂してから、いろいろやばいってお前、倫理観的にも絵的にも、まあ俺もお前ならこの中やったら確かに女の子狙いたくなるやろうけど、スケベ心的にも戦闘力的にも、いや不正、じゃあこれさ思んねえよな、こんだけ外れるとあまた外れた、やめてー、あ倒したさすがにダイディようやく気づく、あーちょっと待って、丸裸だぜこれで、ジュフそんなん真似てるのか、持ち金まで用品だから、ええうわっ、いややば、あぶね、いや当たった、だからでもだひどっ、えこんなに攻撃当たらないゲームあります、ああやべ、このゲーム名物めちゃめちゃ唐突に出てくるボス、あお前見たことあるぞお前、なになになに、経験値1、え何光に光って、ていもう目片方、あー1って何、あークソガキ、あはいやー、あよし来た、固めつぶした、イエスイエスイエス、あ蘇ったやば、嘘でしょ、えいつからも逃げやってんじゃねえよ、ちょっと待って、ええ、倒せ、やっと倒した。何これ。これ。ああなんかのぺーとした顔のやつがもういる。おお、HP多いね。あ、お金結構持ってるぞ。さあ。タイヤー。聖剣が役立たす、てか攻撃が当たらへんこれ、あ降りてきた降りてきた、なんだお前、あいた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 、また急に飛び上がっちゃって、あ結構降りてくんな長い間、あーやめてー、でなんかさ、あー倒した、もうなんなんだお前、何お前なんかもうちょっと楽しもうっていうプレイスタイルではないわけなの、ヴァンパイアさん、あお前なんか見覚えあるぞ、ファッキューめー、あクリティカル、大したことねえやこいつ、ちょっと出んのやね、もういいや、これはもうリンチやな、ラッシュっていや危ない、へーへー、よくしゃべりよる緑色、あクイック使った、
いっておめえはじゃあ一番おもんねえ感じやな、その攻め方。あ、すげえ。いって、え、何あれ、避けれんのあれ。あかかかかか、あ、危ない。てか魔法全然食らってない。うっぜあ、倒した。あーやうわうわ懐かしい、うわ懐かしい。我が名はシェイ。お、急に何、え、何、我を倒せ。シェイドって何とったのに、ヒューポスライムやん。嘘やんお前。どこか、いるか。あー、なんかちょっとずつちっちゃくなってきてね、相手。あれやな、だいぶ塩かけられたナメクジみたいになってきたけど、おめえ、いつ倒れるの君。おわし、見ました、最後俺ですよ。シェイドって言っとったのにヒューポスライムやん。結局どっちなんやお前。プレステもらってきたの。ああ、ちょっと待ってけど、このプレステ4あれっすよ、あの俺最近したのが FF7 入ってました。全然食らわん。あ、やばいやばい。え、何それ。え、ちょっと待って、魔法キャンセルとかあんのこれ。どうする。あ、死んだ。だからさ、当ててよ。イエスイエスイエス、いって。あー、可愛くなっちゃった。あ、うぜうぜうぜ。なんでミスるのそんな簡単に。おい、避けろバカチンコども。はいはい、早く早く早く。うーはい、お、あ、倒した。首が吹っ飛んだ。倒した。あー、なんだったのこいつ。え、ちょっと待って。え、倒してないやん今俺。コメント欄読んどった。あー、おしい。倒したぞ。今度こそ倒した。あー、うー、あ、やばい。え、ちょっと待って、敵やん。何それ。風の力、かまいたち。いやー、エアブラストは、やあ、やばい。あ、死んだ。やっば。あ、やばい、死んだかも。あ、やばい、プリムがチンチ丸出しになった。うん、うわー、倒した。あー、なに、とりあえず試しはまずサラマンダーやな。弱っ、いらへんよ。マジか、ライブラやってる間に終わった。王様。多分あの、あれっすね。いやいや、なんだな。え、そいつらにか
が出たら合格なんだな。俺たち頑張るよろしい。なんで最後90年代の中国人キャラみたいなコピーになってるんでいい。うざざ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 。はい、魔法が効かない。どんだけ回るんやってお前ら。マジでフィギュアスケートの選手かよこいつ。あ、倒した。何この来る途中の雑魚キャラより歯応えないやつら。やべえなこの回避力。回避力というか命中率の悪さなのか知らんけど、どっちに責任を求めるのか知らんけど。ああ。魔界の力を得た我ら、子供の時は倒せるわけがない。てか醜すぎるやろ。何この醜いフォルム。なんだって。では皇帝も。当たり前だろ。魔界とか出てくるの。世界観がようわからんな。そして人間どもが我々に逆らえないように。マナの要塞を復活させるのだ。マナの要塞なくてもこんなん出てきたら逆らえないですよね人間。お前らはここで眠れ。なんやお前偉そうに。潰れ。ああこいつか。ポッパーポポイ。むっちゃ食らうよ。やばいやばい。あやべえ、カウンターマジックや。消しゴムマジックで消してやるのさ。どんだけ跳ね返すの。ねえねえ2人ともさ固まんないでさ散ってよもうちょっと。イエース、メガゾーン2-3か貴様。しまった、何の脈絡もなく出てくるボス。誰の攻撃？むっちゃ食らいましたけど。はい。イエーイ。勝てると思ったか。いきなりじゃーん。せい。やっば。うんちみたいに強い。ちょっと待って、俺にやれ。うっと痛い。戦いの中でやばい。イエース。お、みんな頑張って。イエース、いいとこ取りたいでー。名前ちげえやん、デスマシンやん。なに、うわうわうわうぐわすえ。いかいかいか。よし、倒したよね。倒したわけではない。これで決める。あ、倒したよ。あ、こいつあれやん、側近のスケベなお姉さんや。そんなことを知る必要はなくてよ。あ、いいね。さあ、タナトス様は要塞へ。声も好きやな、この人。あ、全然好きじゃない、こういう人。僕ね、爬虫類嫌いなんですよね。金はもういいよ。特に弱点が出ない、爬虫類には。いや違う違う、ファイヤボーン。そんなに食らわない。クリティカルヒットむっちゃ当たるやん。何、急所丸出しスタイルの女の人なの。いやーもう決めて。あ、なんか色変わってとる。あ、ダイディー AKB48 になった。あ、ちょっと待って、
え、あ、右上のマップのせいで見えてないんや今探してまった過去の敵が蘇るパターンか、こうやって2 1しか食らわにゃーい。あ、これ、あ、これ全体に食らわんのや。エナジーボー、エナジーボー、イエーイ。なにこの運転の荒さ、煽り運転の申し込め、道路交通法違反の鬼め。うるせえんやってこの人、ずっと叫んどる。おお、え、やば、当たらない、倒した、なんなんだこいつマジで。どういう、あー変わってますね。いや、とりあえず炎でぶってみるか。あーもうぼーっとしないでよ。何この爬虫類気持ち悪い。ていうか、いやまたぼーっとしてる。いやーちょっと逃げてない、またもうさーとか言ってる気がする。なんかもうほらどうするんですか、俺ポポ使ってた方今これ。ああ、俺ダイディまでもうこれ一体。いけ、イエス。え、ああ、そう、もうもうずっと石、ずっと石。もう最近の俺見分けつかないもん、ダイディとプリム。俺石から溶けたと思ったらボーっとさせられるって、これどんな気持ちなのこれ小学生。次行こう。あ、レベル上がった、よかった、倒したぞ。はあ、なんて爽快感がない、いつも通り。はい、うわー、ブレブレブレ。いや、ちょっと待って、すっげえドラゴン。の高原の背番号、マナの真珠だろうが要塞だろうがこれで粉砕できるんじゃないの。ほら倒しちゃった格好の割に弱いドラゴンだったの。おお、連戦に次ぐ連戦、イエース。あ、やばいやばい、またこういうさ、いやー混乱、めっちゃ狂うやん。そして何食らってる。いやーこれネジ出されたパターン、めっちゃ狂うやん。パメロパメロパメロ、いけいけいけ、近っ。お、倒した。ない、上やん。おおおおお、こいつあれやん、新手やん、新手のニュータイプやん。いろいろ上がったじゃん。どんな食らうの、めっちゃ食らうやん。ダイビーだすか。いや、バカムート怪みたいな。あー、そういう地味な眠らせる系なのね君。こんな立派な体して、何、どっか行かないの、そこ留まるの。
そこ留まれるポイントなの。なんか納得いかねえな俺。攻撃食らわへんそこられる。え、何こいつずるくねこいつちょっと待って、自然という天然の城壁の中に囲まれて刃が届かん。え、何これ、このゲームのタイトルお前分かっとるんけ。ドゴア聖剣伝説なんやで、マジで魔法伝説やんこれ。じゃもうなんで撃てんの連発で。あ、やった、したやったー。マークパッと瞬間に、あ、ちょっと待って、おい、しゃべっとるやん今。ダイディが通勤中に電車をあの妊婦に譲ったっていい話しとるやん今。というわけで、あのマタリティマーク見て、あ、どうぞって譲ってあげたらすごいあの喜んでもらえて、あ、ありがとうございますってペコってやられたもんで、すんげえ気分よかったね朝から。ていて、うん、何もうちょっとまろやかな表現ないの。よしよしよし、おめえの出番だぞ。ポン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 、アースクエイク、アースクエイク、これでうわかわされた。もう何なのこのワンパターンのハゲたおじさん。あれやん、せっかくなったけどピッコロさんみたいなこいつ。よし、なんかね、あれでね、だからさ、喋っとるやん。ドラえもん好きの俺がドラえもんの良さを、土の力、またさっきのじじいと一緒やん。今日は東海大サーミーがちょっとすごすぎましたね。2日続けての逆転劇、8回裏4点っていう。漫画のネタバレして暴力事件そんなんあるんだ、すごっ。ノブドラ乗るノブドラとキャラですからね。ノブドラはね母性だったんですよね。お、ポポイ戦いながら成長して強くなったんじゃねえ、これ結構電撃ブレス。お、ポポイの魔力依存になっとるやん。ドラゴン枯れる速度当たらへんもん、これ攻撃どこにやればいいわからん。お、いいドラゴン倒した。いやー、どうしたの。あ、なにこれ、いきなりいきなりスリプラを聞くのか。覚えてる、なんかあれ今真剣ゼミのここゼミで昔やったとこみたいなテンションなんですけど、え、吸った今、1しか吸ってねえよお前。決めろよ、決めるって言ったんだろお前ちゃんと。痛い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 、ちょっと待って、当たらんだけどこれどうすりゃいいのこれん、あ、降りてきてやっと。うっとうしよう、こういう卑怯なやつ大っ嫌いなんで。決めて、ダイディ行くなよお前、おもんねえな。聖剣つかみえへんやん、聖剣伝説なのに。いやーもうさ、これ分かります皆さん、通常攻撃が当たんないんよ。だからね、こいつがね降りてくるの待つっていうね。もうなんでこんなゲームの敵キャラのボスキャラに気を使って待っといてあげなきゃいけないの。痛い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 、ダイディもろともやん。痛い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 、てい、イエス、あ、倒したぞ。あれよ、その手塚先生の日の鳥シリーズの動画になんかコメントくれとった、めっちゃ当たり前の世代じゃないから、どう考えたって嫌でしょ。ありえんくない、俺らの時代におった攻略本見てからあの RPG 始めるのわけのわかんないやつ。一回ちょっと吸ってみようか君。
どうなんやろ、吸えるのかな、この人なら。さっきのボス、あ、ボス吸えない説1プラマイ0 それで喜べるお前が可愛いよか。どのくらい食らうんやろ。でもなんだかんだあれらファイヤーボールが効くんでしょ結局のところ。これやっぱり俺知っとったもん、なんとなく。あ、なんかいっぱい食らうようになった。なんで、何が違った、何か変わってきた。お、めっちゃ食らう、私の攻撃。ていていていて、お、いいじゃない。イエー、おー、すっげえ。ダイティでこんなパワーあったの、びっくりした。そう、イエー、おー、ダイディが初めて主人公っぽくなったぞ。やばいんすよ、神奈川県民の野球熱。マジプロ野球興味ないけど好きな高校あるとかいう人とかいますからね。リラックリラック、ちょっと脳筋お姫様になっとる。君はね、とりあえず一回回復させたいわけよ。行くぞ。いかんのかい。わー、シンプルな眠りガス。2-1-3やん、いいやん。いやスヌープドッグとオーレンジーとネイトドッグやないですか。いや、なんかフリーズとか使ってるの、このクソ。そんなの俺に聞くと思っとるんけ。うんち野郎が、どういう気持ちで潜っとんの、この謎の地面に。いけ本当に。今ちょっとダイディの気持ちが聞きたい。心配、ダイディがあんなにくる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 って回ってすごい技使ってますみたいな空気感で一個も当たってませんみたいな状態になっちゃって、ダイディの気持ちが俺は心配ですわ。いやいや、もうやめてくれ。ちょっとさ、もうよくねえかい、ダグリッチさん。ずっと楽しそう、一人。いけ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 。え、決まったの、決まってないの、ダイディ決まってないぞ。あんなに溜めてさ、決まらないんじゃ閉まらないよダイディ。あ、なになに、ずっと楽しそうやね君一人。なんかうわそれかくれんぼみたいな遊び方。あ、ダイディレベル60、勝った。長きに渡る戦いがやっと今も。やべえ、ラスボスや。できない、僕にはできないよ。神獣を倒すことの意味がわかるか。神獣はマナを回復する唯一の生物だったはず。失われつつあるマナが戻らなくなるんだぞ。そうしたら消えてしまうって言ってたじゃないか。ぬぬぬぬ、大変大変。そうだろ、そんなことできるわけないよ。やだな、何言ってんだよ。別に死ぬわけじゃないんだよ。うん、この世界から妖精や精霊たちの住む世界が2つに分かれて会えなくなるってことなんだ。でもここでオイラたちが神獣を倒さなかったら世界は滅んでしまうんだろう。うん、オイラたち妖精だけじゃない、木や動物たち、それに人間も。それじゃ意味ないよ。よく言った。神獣を倒せるのは聖剣を持ってるアンちゃんだけだ。確かに、逃げちゃダメだ、逃げちゃダメだ。マナの木の母ちゃんに近づかない。そうやって、マナの木母ちゃんなんすよ。俺今思い出した、ありがとう。オイラに構わず、そう、最初の幽霊はお父さんで、マナの木母ちゃんやわ。行くぞ、世界を救ってやるぜ。分かって。いや、呼んでやってよ。しまった、本当に名前ランディで行けばよかった。お母さんに名前呼んでもらえんかったもんな、ダイディ。行くぞ。持ってますよ、ずっと僕は。
これ攻撃手段のダイディばっか狙われてるんですけど、やべえ、なかなか大変やなこれマジで。まんまと乗せられているっていう、すでに今ずっともやし喋りながらやりながら、どのタイミングでドリかけといたら一番効率的なのかってことをちょっと考えながらやっちゃってますしね。ちょっとなんでもう一発でさ、うわすごいタイミングでかけられた魔法が、ていていていて、イエース、おお来た、デレクラったやんこのターン、気持ちいい、てミスかい、え、マジ、あの努力ミス、これ好き、よし、行くぞ、降りてこい、行くぞ、イエース、よしよし、俺じゃない、行くぞ行くぞ、行け、て、て、て、行け行け行け、他のにあってビーム、じゃあもうそれお前さ、ママの力よ、行くぞ、早くして、そういうことです、イエース、もうさやめて、僕にはやめて、空気読むよ真珠、もうさ嫌いやわ俺お前、うわこれゲージもなくなるしさ、せっかくダメだのにな、おい倒す、イエスイエスイエス、いやー剣振るってますやん僕まだ今。それ止めてまでビーム打とうと思うよね自分の。そうだから自分のことしか考えてないこの。イエースイエース気持ちいい。いけいけ。ちょっとさダイブ。お前打ち当たった時にフリムの魔法がここでレベルアップ。ドリアードがレベル1になったってとこでまだの剣発動した。気持ちいい。じゃあさ、おもんねんやってお前そういうスタイル。じゃなんか大谷翔平敬遠ばっかされてもおもんないでしょーっていう、しかも切れるしさ、すげえタイミングで。おっ、来い。よし、来いや。これで決める。来た。あ、倒した。みんな、皆さん、やった。真珠倒した。やったー、ほわー、長く苦しい戦いだった、ダイディ世界救ったぜ、え、あ、呼んであげて、名前から消えてまった感じ、消えてしまったのか、さよならも言ってないよ、確かに、スピちゃん、うわ、お前のことはダイディの余波、これマジでいつまでも忘れないよ、もう名前忘れとるやん、ダイディ、うん、私もそれにディラックも、確かにディラックのことも俺は忘れねえよ、確かに頑張って生きてくれないのか、噛んでまた最後で雪が降っとるのか、俺は真珠の破片が、あ、真珠の破片なのこれ、変わっていく、へえ、おお、ポポイ、お前